ここへ向かいます。ついてきてくこださい。れジブにあげよう。助かる。だって優しかったからまあやっぱ優しくされたら優しく仕返すしかないよね。やっぱり優しさっていうのはね、優しさの連続やから。これはあそこで合優しくさ流しましょう。れたらちゃんと人に優しくする。そうやって優しさのあ、待って、くしゃみがこいそういうことやな。気をつけろ。こい